空を貫いて地球を打った雷は我ら幼い人類に目覚めてくれと放たれた。マクロスマクロス惜しくたった若者は愛する人をかばいつつ旅立つ日々を戦い開く Will love me tomorrow 闇を切り裂き飛びゆく先は遠く輝く青い星ゼントラーディ軍の標的とされたマクロスは地球からも追放同然となり、今太陽系の空域をあてもなく漂う。一方テレビゲームでミリアと知り合ったマックスは再会の約束を取り付け、期待に胸を膨らませその場所へと向かったのであった。遅いな。来るかな彼女。夜の公園で会うなんて彼女警戒したかな。常識的に喫茶店かなんかで会えばよかったかな。マクシミリアン・ジーナス。ミリア、僕もちょうど今来たとこ。あ、君。ゼントラーディ軍クワードランド空司長ミリア・ファリーナ。ゼントラーディ軍。剣を取れ、勝負。勝負？僕が？なぜ？剣を取れ、敵め。敵呼ばわりをされたんじゃ仕方ないな。僕が敵だって？誰の？君の父か？兄か？恋人？しらじらしい。忘れたか。お前は私自身の敵だ。何を言う。ゼントラーディ軍の中でも撃墜王の名を欲しいままにしたこの私に屈辱を与えたお前を許さん。私に一度ならず二度までも敗北というお前を着させたお前を憎む。ああ。負けた。3度までも殺せ。かわいい。ねえねえ、なんか言ってきた？軍のお偉いさん。いや全然。
俺たち正式に亡命できるのかな。ここで正式に受け入れてもらえなかったら俺たち宇宙で難民になっちまうよ。やだ、泣かないで。そうよ、元気出してね。失礼します。注意。相談したいことが。なんだよマックス、改まってさ。実は結婚のことです。結婚？あお前あの子とデートしてきたばっかだろ。一足飛びに結婚ってのは。いえ、二人とも結婚の意志は固いんです。ただ彼女の立場が。そりゃ急ぎすぎるもんな。彼女の親かなんかが？そうじゃなくて、それがはっきり言えよ。それがゼントラーディ軍のパイロットをしていた子なんです。あの子が敵の軍人？ダメ、それはダメ。結婚なんてできっこない。どうして？言葉や習慣や考え方が違う。我々にはそれを克服できるだけの愛があります。愛なんてバカなもんだぞ。虚しいもんだ。そんなもん頼りになるか。二人の心が一つにつながってれば不可能も可能になると思います。そりゃお前理屈だよ。実際はな、愛なんてものはすぐに壊れるガラス細工のようなもんだ。それ注意の経験ですか？バカ言え。とにかく会ってください。どこで？ここで。連れてきてるの？ええ。いや、女っぽい。よろしく頼む。よろしく。そうか。これはすごいことになるかもわかんないぞ。マックス、とにかくこのことは正式にグローバル艦長に申し出た方がいいよ。はそうさ、異星人との結婚なんて素晴らしいことじゃないか。これはミリア・ファリーナではないか。ラプラミズ艦隊のエースパイロットが結婚。結婚とは何だ？情報によれば男女が共に暮らすことだとか。何？男と女がつがいとなって生活を営むだと？はい。男と女が共に暮らす。それが奴らの風習ならば構いません。しかし異人種であり、ましてや敵であるミリアを何故奴らは認めるのだ。殺すどころか、あのように結婚とやらを祝っている。何故だ？彼らはそれを愛と呼んでおります。愛？はい。奴らの社会生活の中でなくてはならない人の心だと。愛か。我々では考えも及ばぬ。その魅力の虜となり、多くの我が兵士たちが軍から脱走して奴らのもとへ亡命したと思われます。脱走兵たちの気持ちあながちわからんでもない。愛か。手に手を取ってお二人でする初仕事でありました。これよりこの結婚の主催者でありますマクロス艦長グローバル准将よりお言葉をいただきたいと思います。グローバル准将。
マックス君、ミリアさん、おめでとう。この二人の結婚は大変意義のある結びつきです。ご存知の通り、ミリアさんは我々マクロスのクルーにとっては憎んでも飽き足らないゼントラーディ軍のパイロットでした。現に今、我々はゼントラーディ軍からの攻撃を受け、故郷である地球にさえも帰れない状況に追い込まれております。マクロス間の誰もがゼントラーディ軍を憎むのは当然のことであります。そんな艦長。しかしです。兵士の一人一人を憎むのは当たらない。なぜなら彼らは生まれた時から戦うことしか知らない人々だったのです。だが今、彼らは戦いをやめたいと訴えている。ゼントラーディ軍から離脱して我がマクロス艦に亡命を希望し、平和な生活を営みたいとやってきました。はじめ我々は戸惑った。彼らを艦内に入れるべきかどうかを、そして何度か彼らに接触を試みたのです。その結果、彼らが我々と同じ血を持つ人間だということが分かりました。さらに彼らが純粋に我がマクロス艦内の同胞として生活したいと願っていることが分かったのです。我々マクロスの地球統合軍は亡命を希望するゼントラーディ軍の兵士たちを正式に受け入れることを表明する。さすが艦長はや立派やね。冗談じゃねえ。そうだ親兄弟を戦いで失った人たちの中にはしこりを残している者もいることでしょう。しかしそのしこりを今後解消すべく努力することが互いの使命では。グローバルのやつ、何を考えているのだ。お父様ならお分かりになるはずです。今地球を救えるのは艦長のような広い心を持つことです。お父様、すぐにグランドキャノン作戦をやめてください。今さらできん。かつて我々地球人は長きにわたって争いを体験しました。言葉、肌の色、イデオロギー、宗教、その他あらゆる困難を乗り越えて今ようやく地球に平和の兆しをもたらせたのです。それができた私たちだ。ゼントラーディの人々に対しても同じではないだろうか。宇宙に平和を、これこそ我々の使命ではないか。その歴史的第一歩として二人の結婚を全面的に支持するものであります。やったー。早瀬隊員、僕たちの願いがついに叶ったんだ。辺境の地に隠れ住むマイクロンどもは我が軍に多大な損害を与え、さらに憂慮すべき状況を作り出しておる。これ以上の混乱を我がゼントラーディ軍が受けることは非常に危険である。我々はマイクロンどもの母性と諸悪の根源であるマクロス艦を消去せねばならん。機関艦隊全体で攻撃に当たれ。マックス君、ミリアさんのご結婚を祝して素晴らしい方が駆けつけてくださいました。我らがアイドル、世紀のスーパースター、林民明さんです。マックスさん、ミリアさん、ご結婚おめでとうございます。そしてゼントラーディの星から私たちのもとへやってきた多くのお友達の方々、幸せな明日を築くために共に励みましょう。それでは互いの星が結ばれた喜びを歌います。君は今日旅立つために一人そっと紅を
白いベールに包まれてきらめく時を待っている恋する気持ちが愛になり愛する気持ちが優しい一条くん、愛があれば星の違いなど関わりがないか。売りたい栗谷ボドル総司令官閣下よりの命令を伝える。機関隊はこれよりマクロスに総攻撃をかけ、マクロス及びその乗組員を殲滅せよ。ブリタイ閣下、いよいよ来る時が来たようだな。やらねばならんか。総攻撃をかける。はっ。戦いか。マクロスを叩くなんて俺にはできねえ。バカ、これは命令だぞ。逆らうわけにはいかんだろうが。そうだ、戦闘態勢に入ろう。総員戦闘配置。みんな直ちに持ち場へ急ぐんだ。マックス、お前は戦わんでいい。花嫁のそばにいてやれ。いえ、戦います。いいねミリア。私も一緒に行く。お前は妻はそばで手伝うものだと言った。その通りにする。しかし私もゼントラーディではエースと言われたパイロット。必ず役に立つ。よし来い。結婚式の当日に華々しく散るのもいいだろう。よし。おい、よりによって何もこんな日に攻めてこなくてもいいじゃないか。もう今だ。待って。え、今だ。ミリア。殺すには忍びない。あそこを狙えばマシンだけが壊れる。ミリア、すまぬ。殺したくないのだ。僕たちやられるかもしれないんだぞ。構わん。お前と一緒なら。マックス。皮を叩いて中身を生かす。ミリア、僕の腕を見ていろ。分かった。マックス、お前ってやつは。一条注意。僕の戦い方見逃してください。見逃すってマックス。そうか、俺もやってみるよ。やった、これでいい。
さい。貴様らなぜ出撃せん。なんだその態度は。なんだ。我々は敵艦と停戦を望んでいる。町に停戦命令を出してください。何？停戦交渉？ブリタイ閣下、各艦で多くの者が暴動を起こしています。攻撃命令を出す指揮官に銃を向ける兵士もいるようです。いかがいたしましょう。ブリタイ閣下、認めよう。停戦だ。しかしそれでは総司令の命令に背くことになりますが。構わん。引き上げろ。我が艦隊はマイクロンたちと停戦交渉をすると全員に告げるのだ。はい。結婚式の中継が功を奏したのかもしれん。ミリア、こっちへ来い。もうこっちの身にもなってくれ。誰が油を入れろと言ったんだ。お前がこのやかんの水を開けて温めろって言うから。これは瓶と言うんだ。中身は油だよ。これは瓶というのか。そう、やかんはこれ。ああ、そうか。やれやれ、コーヒー一杯飲むのも当分苦労するな。早瀬隊員、戦端が開かれて以来初の正式な施設としてエキセドルがマクロスに乗艦してきた停戦交渉が始まったのである。しかしそれはより恐ろしい運命への序曲に過ぎなかった。次回超時空要塞マクロスメッセンジャー。僕はもう追いかけはしない君の走る影の後人は誰も走り続けるゴールはまだ見えない今日の次に何がある明日の先に何がある遥か彼方の光に向けて僕は今も走り続ける